しらばくれるな。お前の席から機密データの入った USB が出てきたんだよ。しらばっくれるな。お前の席から機密データの入った USB が出てきたんだよ。会社のため、車椅子の輪のため、死に物狂いで働いてきた結果がこれですか。同僚たちの冷たい視線がナイフのように私の心を突き刺します。そんなもの見たこともありません。と叫んでも誰も信じてはくれません。ニヤニヤと笑う上司小坂の顔を見て確信しました。ああ、私ははめられたんだ。絶望の淵に立たされ、すべてを諦めかけたその時でした。いいえ、真実は別のところにあります。会議室に響き渡ったのは、憧れの本部長、亜美さんの声でした。彼女が差し出したタブレットに映し出されたのは、絶対に改ざん不可能な驚愕の証拠だったのです。一体、この会社で何が起きていたのでしょうか。情けない不採用通知ばかりだった私の人生が激変したあの日からお話ししましょう。ただいま、母さん。古びたも九造アパートの重い引き戸を開けると、いつものように湿布の匂いが鼻をかすめました。六畳一間の狭い部屋の奥で、わわの美代子が車椅子を器用に操りながらこちらを振り向きます。おかえり、俊介。どうだった?今日の面接。わわの声は明るく振る舞っていましたが、その瞳の奥には隠しきれない不安がにじんでいました。私は濡れた傘を畳みながら、何と答えればいいのか言葉に詰まります。本当のことを言えば、面接官の前で緊張しすぎて、自分の名前すら噛んでしまったのです。まあ、悪くはなかったよ。結果待ちかな。嘘でした。すでに不採用の連絡は来ているのです。けれど、これ以上わに心配をかけたくありませんでした。わ母5年前に事故で足を悪くしてから、ずっとこのアパートで私の帰りを待つだけの生活を送っています。父が早くに亡くなり、女で一つで私を育ててくれたわ。そんな母に楽し楽をさせてあげたい。その一心で、私はシステムエンジニアとしてのスキルを磨いてきました。パソコンに向かっている時だけは、私は自由でした。複雑なコードを書き、エラーを解消し、システムを構築する。そこには、曖昧な感情や顔色を伺う必要のない、論理的で美しい世界がありました。しかし、現実の社会は違います。コミュニケーション能力不足。協調性に欠ける。どの会社の面接でも、私はそう判断されてきました。技術はあるのに、それを伝える言葉を持たない。それが、遠藤俊介という人間の致命的な欠陥だったのです。夕食の支度をしながら、私はわの車椅子のタイヤが少し歪んでいることに気づきました。母さん、車椅子、ちょっと調子悪くない?そうかい。少しガタガタするけど、まだ大丈夫だよ。貸して。直すから。私は道具箱を取り出すと、黙々と車椅子の整備を始めました。油を差し、ネジを締め直し、歪みを調整する。手先だけは器用なのです。こういう時、私は饒舌になれます。言葉ではなく、指先でわいの愛情を伝えることができるからです。修理を終え、滑らかに動くようになった車椅子を見て、わーは嬉しそうに笑いました。さすが俊介だね。こういうことは本当に上手なんだから。あんたの良さを世間の人も分かってくれればいいのにね。その言葉が胸に痛く刺さりました。私の良さ。それは社会の中でどれほどの価値があるのでしょうか。ごめんね、母さん。情けない息子で。何を言ってるの。あんたは自慢の息子だよ。優しくて、真面目で神様はちゃんと見てるから。きっと大丈夫だよ。わの温かい励ましが逆に辛く感じられました。その夜、
私は布団には行ってもなかなか寝つけませんでした。天井のシミを見つめながら、明日の予定を反芻します。明日は12社目の面接です。株式会社アトラスシステムズ。中堅ですが、技術力に定評のあるソフトウェア開発会社です。ここがダメなら、もう後がありません。貯金も底をつきかけています。来月の家賃も払えるかどうか怪しい状況でした。何としても受からなきゃ。暗闇の中で小さくつぶきます。自分を売り込むための想定問答を頭の中で繰り返しますが、どうしても言葉が上滑りするような気がしてなりません。御社のビジョンに共感し、私の強みは粘り強さで、どれも借り物の言葉のようで、自分でも空々しく感じてしまうのです。不安に押しつぶされそうになりながら、私はいつしか浅い眠りに落ちていきました。翌朝、空は快晴でした。昨日の雨が嘘のように上がり、春の陽気が街を包んでいます。行ってきます。行ってらっしゃい、俊介。背筋を伸ばしてね。わあの声に背中を押され、私は古びたスーツの襟を正して家を出ました。駅前のバス停には、すでに長い列ができていました。通勤ラッシュの時間帯です。普段なら一本見送るところですが、今日は面接の時間に余裕を持って到着するため、このバスに乗らなければなりません。到着したバスは、案の定、すし詰め状態でした。私は人混みにもまれながら、なんとか後方の席の近くに立ち位置を確保しました。車内は、イヤホンで音楽を聴く学生や、スマートフォンに見入る会社員たちで静まり返っています。誰もが自分の世界に閉じこもり、他者に関心を払おうとはしません。バスが揺れるたびに、無言の圧力が車内を支配します。私はつり革を強く握りしめながら、頭の中で自己紹介の練習を繰り返していました。ここまでお聞きいただき、ありがとうございます。不器用ながらも誠実に生きようとする俊介と、そんな彼を陰ながら見守る亜美さん。二人の距離は少しずつ縮まっているように見えますが、小坂という大きな壁が立ちふさがります。嫉妬に狂った小坂は、一体どんな卑劣な罠を仕掛けてくるのでしょうか。そして、俊介は亜美さんとの約束を守り、この危機を乗り越えることができるのでしょうか。ここから物語は、予想もつかない展開へと加速していきます。どうぞ、最後まで彼の戦いを見届けてくださいね。それでは、続きをお楽しみください。遠藤俊介です。前職では、その時です。プシューという音とともに、バスが次の停留所に止まりました。新たに乗ってきた客の波に押されるようにして、一人の女性が私の近くまで流されてきました。ふと見ると、彼女の額には油汗が浮かんでいます。20代半ばくらいでしょうか。清楚な服装ですが、顔色が悪く、つり革をつかむ手が白く震えているのが見えました。そして何より、私の目を引いたのは、彼女の足元でした。ロングスカートの裾から、わずかに覗く金属の質感。左足が義足だったのです。バスが急カーブを曲がるたび、彼女は体のバランスを崩しそうになりながら、必死に耐えていました。しかし、周りの優先席に座っている若者たちは、誰一人として彼女に気づこうとしません。あるいは気づいていて見ないふりをしているのか、スマホの画面に夢中なふりをして現実から目を背けているのです。私の心臓が早金を打ちました。誰か席を譲ってあげればいいのに、そう思いましたが、私自身も立っている身です。どうすればいい？声を上げて座っている人に注意するべきか。いや、そんなことをしてトラブルになったら面接に遅れてしまうかもしれない。それに、口下手な私にそんな勇気があるわけがない。葛藤している間にも
バスは激しく揺れました。あ、女性が小さな悲鳴を上げ、体勢を崩しました。その瞬間、私の体は思考よりも早く動いていました。三徳感情も恥じらいもすべてを飛び越えて、私は倒れそうになった彼女の腕をとっせに支えていました。大丈夫ですか？自分でも驚くほど大きな声が出ていました。車内の視線が一斉に私たちに集まります。女性は驚いたように目を見開き、それから恥ずかしそうに頬をあからめました。ありがとうございます。すみません。彼女の体重を支える腕に確かな重みを感じます。私は周りを見渡し、すぐ近くの優先席に座っていた大学生風の男を見下ろしました。彼はイヤホンを外し、怪訝そうな顔でこちらを見ています。普段の私なら、ここですくんでしまっていたでしょう。しかし、この時は違いました。家で待つ車椅子のワーの姿が、目の前の女性と重なったのです。ワーもまた、こうして外に出るたびに、誰かの無関心に傷ついてきたのかもしれない。そう思うと、腹の底から熱いものが湧き上がってきました。ここ、譲ってもらえませんか。私の声は震えていましたが、はっきりとした意志が込められていました。彼女、足が悪いんです。見ればわかるでしょう。男は一瞬、罰が悪そうな顔をしました。そして、舌打ちを一回すると、面倒くさそうに立ち上がりました。父、わかったよ。男がどいた席に、私は女性を誘導しました。どうぞ、座ってください。本当にありがとうございます。彼女は深々と頭を下げ、席に座りました。安としたのか、彼女の表情に少しだけ血の気が戻ります。バスの中の空気は、どこか気まずいものになりましたが、私は不思議とすがすがしい気持ちでした。面接の前に余計なエネルギーを使ってしまったかもしれませんが、後悔はありませんでした。数分後、私が降りる予定のバス停のアナウンスが流れました。次は、ビジネスパーク前です。私が降車ボタンを押そうとすると、座っていた女性が私の袖を軽く引きました。お降りになるんですか？はい、ここで。彼女はバッグの中からきれいなハンカチを取り出し、私に差し出しました。これ、使ってください。さっき、私を支えた時に汚れてしまったみたいで、見ると、私のスーツの袖に少しほこりがついていました。いえ、そんな、大丈夫です。受け取ってください。私の気持ちです。彼女のまっすぐな瞳に見つめられ、私は断りきれずにそのハンカチを受け取りました。淡いブルーの上品なハンカチでした。ありがとうございます。大切にします。バスが止まり、私は彼女に会釈をして降りようとしました。その時、背中に彼女の声が届きました。あなたのような方なら、きっとうまくいきます。言葉よりも行動で示せる人ですから。その言葉に、私はハッとしました。言葉よりも行動で。ずっと口下手であることをコンプレックスに感じていた私にとって、それは何よりの救いの言葉でした。私は振り向いてもう一度彼女を見ましたが、ドアが閉まる寸前で、彼女は優しく微笑んで手を振っていました。株式会社アトラスシステムズの本社ビル。ガラス張りの立派な建物を見上げながら、私は深呼吸をしました。受付を済ませ、待合室で待っている間も、ポケットに入れたハンカチの感触を確かめていました。あの女性の言葉が、お守りのように心を温めてくれています。遠藤俊介さん、どうぞ。名前を呼ばれ、面接室に入ります。中には3人の面接官が座っていました。中央に座っているのは、白髪の初老の男性。おそらく役員クラスでしょう。右側には、
鋭い目つきをした30代の男。左側には人事担当とおもしき女性。では、自己紹介をお願いします。いつものように緊張が走ります。喉が渇き、心臓が高鳴ります。しかし、今日は違いました。言葉よりも行動で示せる人。あの一言が私に勇気をくれました。私は飾るのをやめました。うまく話そうとするのもやめました。ありのままの自分を誠実に伝えようと決めました。私は話すのが苦手です。最初の一言に面接官たちが顔を見合わせました。しかし、コードを書くことには自信があります。誰よりも丁寧に、誰よりも正確にシステムを組み立てることができます。私にとってプログラムは言葉以上に雄弁なコミュニケーションツールなのです。私はこれまで手がけてきた仕事や自宅電話のために開発した介護支援アプリについて淡々としかし熱を込めて語りました。途中、右側の鋭い目つきの男後に私を苦しめることになる小坂という男が冷笑を浮かべて口を挟みました。口下手を生と浮かしているように聞こえるがね。うちはチームワークが大事なんだよ。コミュニケーションが取れない人間は困るんだ。その言葉に以前の私なら萎縮していたでしょう。でも私は彼の目をまっすぐに見返して言いました。おっしゃる通りです。ですが、本当のコミュニケーションとは流暢にしゃべることだけではないと思います。相手が何を求めているかを察し、先回りして行動すること。それがエンジニアとしての私なりのコミュニケーションです。小坂は鼻で笑いましたが、中央の白髪の男性は深くうなずきながら私を見ていました。なるほど、行動で示すか。面白い。面接が終わり、部屋を出たとき、私はかつてない達成感を感じていました。結果はどうあれ、自分の思いは伝えきった。そう思えたのは、初めてのことでした。帰り道、春の風が心なしか暖かく感じられました。ポケットのハンカチを握りしめ、私は心の中で、名前も知らないあの女性に感謝しました。ありがとう。おかげで、自分らしくいられました。しかし、私はまだ知りませんでした。その女性こそが、この会社の社長レイドアであり、後に私の運命の相手となる高田も宝神さんだったということを。そして、面接で私を嘲笑った小坂との間に、壮絶な戦いが始まるということも。採用の連絡が来たのは、面接の翌日の昼でした。私が、採用ですか？電話口で、私の声は裏返っていました。人事担当者の事務的な声が、天からの啓示のように響きます。はい。技術テストの評価が非常に高かったことと、役員からの強い推薦がありました。来週の月曜日から出社してください。電話を切った後、私はしばらく呆然としていました。手の震えが止まりません。母さん、受かったよぼ。アトラスシステムズに受かった。台所にいたわわが、車椅子を勢いよく回転させて飛んできました。ほんとうかい。俊介、本当に。わーは私の手を握りしめ、ボロボロと涙をこぼしました。よかった、本当によかった。あんたの努力が報われたんだね。わーの涙を見て、私も目頭が熱くなりました。これでもう、わーに心配をかけずに済む。安定した給料が入れば、もっといい病院にも連れて行けるし、美味しいものも食べさせてあげられる。希望に胸を膨らませ、私は新しい人生のスタートラインに立ちました。初出社の日、新調したワイシャツに袖を通し、私は意気揚々とオフィスに向かいました。配属されたのは、システム開発部の第一チーム。そこは、会社の花形部署であり、
力務で知られる最前線でした。今日から入った遠藤です。よろしくお願いします。緊張で声がこわばりながらも、なんとか挨拶を済ませます。しかし、オフィスに漂う空気は冷ややかなものでした。パソコンに向かったまま顔も上げない社員たち。キーボードを叩く音だけが無機質に響いています。ああ、君か。例の行動は君は。背後から聞こえてきた嘲笑混じりの声に背筋が凍りました。振り向くと、そこには面接で私に嫌味を言った男、小坂が腕組みをして立っていました。小坂主任。俺が君の教育係だ。言っておくが、ここは老人介護のボランティア会場じゃない。役員に気に入られたからって、実力がなけりゃ即クビだ。わかったか。小坂の目には、明らかな敵意がありました。彼にとって、学歴もなく、口下手な私が入社したことが面白くないのでしょう。はい、精一杯頑張ります。口だけは達者だな。とりあえず、この資料、全具目を通しておけ。今日中にな。どさせ。とデスクに置かれたのは、電話帳ほどもある分厚いファイルでした。私はあっと押されながらも、必死に食らいつこうと決意しました。その日の午後、部署全体に招集がかかりました。全員、注目。新しい開発本部長を紹介する。部長の声に、社員たちが気だるげに集まってきます。ドアが開き、カツ、と特徴的な足音が響きました。少し不規則なリズム。私ははっとして顔を上げました。入ってきたのは、洗練されたベージュのスーツに身を包んだ女性。凛とした表情で、社員たちを見渡しています。本日付で開発本部長に着任しました。高田毛宝亜美です。その瞬間、私の心臓が止まるかと思いました。間違いありません。あの日、バスで助けた女性。そして、私にハンカチをくれた彼女です。まさか、社長の娘さんだったなんて。彼女の視線が、ゆっくりと社員たちを巡り、そして私のところで一瞬、止まりました。私は思わず声が出そうになりましたが、彼女はごく自然に視線を外し、淡々と挨拶を続けました。現場の皆さんと共に、より良いシステムを作っていきたいと思います。忌憚のない意見を聞かせてください。完璧な挨拶でした。バスの中で見せた弱々しい姿はどこにもなく、そこにはリーダーとしての威厳がありました。しかし、私は気づいていました。彼女が立ち続ける左足に、微妙に重心をかけないようにしていることを。挨拶が終わり、解散となった時、彼女が小坂とはなしているのが見えました。小坂は、これ以上ないほどのもみでと笑顔で彼女に媚びを売っています。宝本部長、現場のことはこの小坂にお任せください。優秀な部下たちをしっかり統率しておりますので、期待していますよ、小坂さん。彼女は短く答え、去り際に、もう一度だけちらりとこちらを見ました。その瞳が、ほんの少しでけ笑ったように見えました。秘密ですよ。そう言われた気がして、私は無意識にポケットのハンカチを握りしめました。彼女が私の上司。これは、チャンスなのか、それとも波乱の幕開けなのか。この時の私には、まだ知る由もありませんでした。入社から一度1ヶ月が過ぎました。私は必死に業務についても食らいついていました。小坂からの指示は相変わらず雑で、時には矛盾した命令が飛んでくることもありました。しかし、私は文句を言わず、黙々とコードを書き続けました。私にとって、プログラム言語は唯一、裏切らない友人のようなものです。複雑なスパゲッティコードを解読し、美しくリファクタリングする作業に、私は没頭しました。ある日、
社内で大きなトラブルが発生しました。顧客管理システムで原因不明のデータ不整合が頻発したのです。おい、どうなってるんだ。クライアントからクレームの嵐だぞ。部長の怒号が飛び交います。小坂を含むべてLANエンジニアたちが必死にログを解析していますが、原因が特定できません。データベースのインデックスは損か、いや、ハードウェアのエラーか。誰もが焦る中、私は静かに自分の端末でログを追っていました。何万行という膨大なログの流れの中に、私はかすかない和感を見つけました。それは、特定の条件下でのみ発生する排他制御のミスでした。3年前に組まれた古いモジュールが最新のアップデートと競合していたのです。部長。私は恐る恐る手を挙げました。なんだ、新人。今は忙しいんだ。原因、わかりました。ここです。私が画面を指さすと、部長と小坂が寄ってきました。小坂は疑わしそうな目で画面を覗き込みます。はあ、お前ごときにわかるわけあ。小坂の顔色が変わりました。私の指摘が正しいことを彼も理解したのです。修正パッチ、もう書いてあります。テスト環境で検証済みです。適用してもいいですか。部長は目を丸くして私を見ました。すごいな遠藤君。まさか一人で見つけ出すとは。パッチを適用すると、システムは嘘のように安定しました。騒然としていたオフィスに安堵の空気が広がります。その時です。お見事です、遠藤さん。凛とした声が響きました。いつの間にか、高田本部長亜美さんが後ろに立っていました。彼女は私のモニターを見つめ、穏やかに微笑みました。ログの読み解き方といい、修正の速さといい、素晴らしい手際でした。チームの危機を救ってくれましたね。ありがとうございます。私は顔を真っ赤にしてうつむくしかありませんでした。しかし、その光景を面白くない顔で見ている人物がいました。小坂です。彼のプライドは新人で、しかも自分が馬鹿にしていた口下手な男に活躍されたことで、ズタズタに引き裂かれていました。小坂の拳が白く固く握りしめられているのを、私は横目で見てしまいました。その翌日から、小坂の態度が露骨に変わりました。遠藤、この使用書通りにコード書いておけ。納期は明日の朝一だ。渡されたのは、A4 用紙1枚だけのペラペラの紙でした。これだけですか？データベースの定義とか、インターフェースのしょうがないと。はあ、お前、天才なんだろ。昨日みたいにちゃちゃっとやれよ。自分で考えろ、自分で。小坂はそう吐き捨てると、定時でさっさと帰ってしまいました。残されたのは、私と詳細不明の無茶なタスクだけ。これは明らかな嫌がらせでした。通常なら1週間はかかる作業を一晩で、しかも資料なしでやるというのです。やってやる。私の心に火がつきました。ここで諦めたら、また以前のダメな自分に逆戻りです。私は過去の類似システムのソースコードをすべて洗い出し、そこから必要な仕様を逆算して推測しました。コンビニのおにぎりをかじりながら、キーボードを叩き続けます。夜が更け、オフィスの照明が消え、警備員の見回りが来ても、私の手は止まりませんでした。脳内では、亜美さんの言葉がリピートされていました。言葉よりも行動で示せる人。そうだ。文句を言う前に結果を出すんだ。それが私の戦い方だ。翌朝、小坂が出社してきたとき、私は充血した目で彼を迎えました。おはようございます、小坂さん。出来上がりました。小坂は信じられないという顔で、
私が提出した成果物を確認しました。完璧でした。彼がわざと隠していた仕様まで完全に網羅されていたのです。小坂の顔が驚愕から屈辱へ、そしてどす黒い怒りへと歪んでいきます。生意気なんだよ、お前。小坂の口から漏れたのは、もはや上司としての言葉ではありませんでした。ただの嫉妬に狂った男の呪詛でした。覚えてるよ。この会社にいられなくしてやるからな。小坂の背中を見送りながら、私は強烈な恐怖に襲われました。仕事で成果を出せば認めてもらえると思っていた。でも、世の中には他人の成功が許せない人間もいるのです。私の孤立と本当の地獄はここから始まろうとしていました。小坂の宣戦布告から数日が経ちました。表向きは何も変わらない日常が続いているように見えました。しかし、水面下では私を陥れるための緻密で悪質な穴が張り巡らされていたのです。ある日の昼休み明けのことでした。私がデスクに戻ると、周囲の空気がいてついているのを感じました。同僚たちが私を見てひそひそと何かささやき合っています。彼が犯人らしいよ。やっぱりね、入ったばかりで活躍するなんて怪しいと思ってたんだ。産業スパイじゃないかって噂だよ。耳を疑うような単語が飛び込んできました。何が起きているのか理解できず、呆然と立ち尽くしていると、小坂が警備員を引き連れて現れました。彼の顔には、隠しきれない卑しい笑みが張り付いています。遠藤君、ちょっと来てもらおうか。重要な機密データが外部に持ち出された形跡があるんだ。何の話ですか？私は知りません。しらばっくれるな。小坂が大声で怒鳴りつけ、私のデスクの引き出しを乱暴に開けました。そして、一番奥から一本の USB メモリを取り出して見せたのです。それは、私が見たこともない黒いメモリでした。これはなんだ？お前の席から出てきたぞ。中身は顧客リストと開発中のソースコードだ。違います。私じゃありません。それは、黙れ。証拠はあるんだ。ログにお前の ID でアクセスした記録が残ってるんだよ。私は血の気が引くのを感じました。ID とパスワード。そういえば、先日小坂にシステム設定の確認をするからと言われ、一時的に教えてしまったことを思い出しました。まさか、それを悪用されたのか。あまりにも単純で、しかし逃げ場のない罠。私はやっていません。信じてください。必死に訴えましたが、周囲の目は冷たいままでした。警察沙汰にする前に、社内調査を行う。それまで自宅謹慎だ。パソコンには触るな。小坂の言葉は死刑宣告のように響きました。私は警備員に両脇を抱えられ、犯罪者のようにオフィスから連れ出されました。去り際、小坂が私の耳元で小さく囁きました。言っただろう、いられなくしてやるって。これは教育だよ、生意気な新人君。オフィスの外に出されると、冷たい雨が降っていました。私は濡れるのも構わず、とぼとぼと駅へ向かいました。悔しさと情けなさで、涙が雨と混じり合って頬を伝います。わわに何と説明すればいいのだろう。やっと掴んだ幸せが、指の隙間から砂のようにこぼれ落ちていくのを感じました。自宅謹慎から3日が経ちました。私は6畳一間の部屋で、膝を抱えて過ごしていました。わわには会社が改装工事で休みなんだと嘘をついています。しかし、勘の鋭いわわのことです。私の沈んだ様子に気づいているはずですが、何も聞かずに好物の卵焼きを作ってくれました。その優しさが逆に心をこじえぐります。もう終わりなのかな。スマートフォンの画面を見つめます。会社からの連絡はありません。
おそらく、このまま解雇通知が届くのでしょう。冤罪を晴らす手段も証拠もない。私にあるのは、おめいだけです。ポケットから、あの日もらったブルーのハンカチを取り出しました。アミジャン。彼女も私を疑っているのでしょうか。言葉よりも行動で示せる人。あの言葉が今は虚しく響きます。行動する機会さえ奪われてしまった今、私は何の価値もない人間に戻ってしまったのです。その夜、一本の電話がかかってきました。表示された番号に見覚えはありません。恐る恐る通話ボタンを押しました。もしもし、遠藤さんですね。その声に私は飛び起きました。高田亜美さんでした。はい、遠藤です。急にすみません。人事ファイルから連絡先を調べさせてもらいました。今、少しだけ会えませんか？家の近くの公園にいます。私はサンダル履きのまま家を飛び出しました。夜の公園のベンチに彼女は一人で座っていました。街灯に照らされた横顔はどこか悲しげでした。亜美さんいえ、本部長。彼女はこちらに気づくと、杖をついてゆっくりと立ち上がりました。プライベートですから、亜美でいいですよ。彼女は寂しそうに微笑みました。遠藤さん、単刀直入に聞きます。あの日、本当にデータを盗んだのですか？私の目をまっすぐに見つめる彼女の瞳。そこには、疑いではなく、真実を知りたいという強い意志がありました。やっていません。断じて。私は叫びました。私は、この会社に入れて本当に嬉しかったんです。和を安心させられたことも、システムを作る楽しみもすべて大切なんです。それを自分で壊すようなこと、するはずがありません。言葉があふれ出て止まりませんでした。亜美さんはじっと私の話を聞いていました。そして深くうなずきました。やっぱり私の目は間違っていませんでしたね。バスの中であんなに勇気ある行動ができる人がこそこそと泥棒のような真似をするはずがない。私はずっとそう思っていました。彼女の言葉に咳を切ったように涙があふれました。誰か一人でも信じてくれる人がいる。それだけで救われた気がしました。でも証拠がログならここにあります。彼女はカバンからタブレットを取り出しました。遠藤さんが先日組んだ修正パッチ。あれには通常のログとは別に開発者用の隠しログ機能が実装されていましたよね。デバッグ用に。ハッとしました。確かに私は荒解析のためにかなり詳細な操作履歴を記録するコードを載していました。自分でも忘れていたほどの小さな一行のコード。小坂さんはそれに気づいていませんでした。表向きのログは改ざんできても、バックグラウンドで動いているこのログまでは消せなかったのです。亜美さんが見せてくれた画面には、決定的な証拠が映っていました。私の ID を使ってログインし、データをコピーしている最中に、別のウィンドウでゲームをしている操作履歴。そして、そのゲームのアカウント名は KOSAKA でした。なんて間抜けな。怒りを取り越して呆れてしまいました。明日、緊急の査問会が開かれます。そこで全てを明らかにしましょう。一緒に戦ってくれますか、遠藤さん。彼女が差し出した手。私はその手を今度は迷わずに握り返しました。はい。必ず。冷たい夜風の中、私たちの手は熱くつながれていました。翌日、会社の大会議室。重苦しい空気の中、査問会が始まりました。上座には社長を含む役員たちがずらりと並び、その横に小坂が被害者面をして座っています。私と亜美さんは対面の席に着きました。では、
遠藤俊介によるデータ持ち出し疑惑について審議する。人事部長の言葉を合図に、小坂が立ち上がりました。社長、ここに証拠のログがあります。彼は金に困っていたようで、ライバル企業にデータ売り渡そうとしたのです。私が早期に発見しなければ、会社は倒産するところでした。小坂の芝居がかった告発に、役員たちがざわめきます。恩をあだで返すとは、嘆かわしい。即刻、懲戒解雇だ。非難の声が私に浴びせられます。小坂は勝ち誇った顔で私を見下ろしました。何か言い残すことはあるか。遠藤。私はゆっくりと立ち上がりました。以前の私なら、ここですくみ上がって何も言えなかったでしょう。でも、隣には亜美さんがいます。彼女の存在が、私に無限の勇気を与えてくれました。小坂さん、一つだけ質問があります。そのログは、本当に正確なものですか？はあ、当たり前だろ。サーバーから直接抽出した。では、こちらのログをご覧ください。亜美さんがプロジェクターを操作し、壁一面に別のデータを投影しました。そこには、小坂が私の ID でログインし、データをコピーしながら、裏でネットゲームに表示、さらには怪しげの転職サイトを閲覧している履歴までが、秒単位で克明に記録されていました。会議室が静まり返ります。なんだこれは。小坂の声が裏返りました。遠藤さんが実装したシャドウログです。彼の書くコードは、常に万全のデバッグ体制が整えられています。あなたが改ざんした表層のログとは違い、これはカーネルレベルで記録された、絶対に嘘をつかない真実です。亜美さんの凛とした声が響き渡ります。社長が鋭い眼光で小坂を睨みつけました。小坂君、これはどういうことだ？いや、これは捏造です。罠だ。あいつが俺をはめようとして。往生際が悪いですよ。私は静かに告げました。そのゲームのアカウント、あなたの個人スマホと紐づいていますよね。今ここで確認してもいいんですよ。小坂は顔面蒼白になり、ガタガタと震え出しました。そして、糸が切れた人形のようにその場に崩れ落ちました。ごめんなさい、許してくれ、出来心だったんだ。その姿は、あまりにも哀れで滑稽でした。私は彼を見下ろしながら、不思議と怒りは感じませんでした。ただ、自分の技術と誠実さが、正しく証明されたことへの安堵だけがありました。遠藤君、すまなかった。社長が深々と頭を下げました。君のような優秀で誠実な社員を危うく失うところだった。本当に申し訳ない。他の役員たちも一斉に頭を下げます。その光景を見て、私は隣の亜美さんと目を合わせました。彼女は満面の笑みで、小さくガッツポーズをしてくれました。逆転。完全なる逆転でした。それは、誰かを傷つけるための復讐ではなく、真実を守るための正義の勝利でした。季節は巡り、また春がやってきました。あの日の騒動の後、小坂は懲戒解雇となり、業界からも姿を消しました。一方、私は開発部のリーダーに抜擢されました。口下手なリーダーですが、部下たちは私の背中を見てついてきてくれます。言葉よりも行動で。それが私たちのチームのスローガンになっていました。日曜の午後、私はわわと亜美さんと一緒に花見に来ていました。満開の桜の下、わわの車椅子を押す亜美さんの姿は、まるで本当の娘のようです。お母さん、あっちの桜も綺麗ですよ。まあ、ほんとうね。亜美さんと一緒だと、花も一段と綺麗に見えるわ。わわは、これ以上ないほど幸せそうな顔をしています。私は二人の後ろ姿を見ながら、
ポケットの中の小さな箱を握りしめました。今日伝えなければならない。言葉にするのは怖いけれど、これだけは行動だけでなく、ちゃんと言葉で伝えなければならない。アミジャン。呼び止めると、彼女が桜の花びらを紙に乗せたまま振り向きました。はい。私は深呼吸をして、彼女の前に歩み寄りました。心臓の音が周囲の雑踏をかき消すほど大きく響いています。あの日、バスの中で出会ってから、私の人生は変わりました。あなたが私に自信をくれて、信じてくれたから、今の私があります。俊介さん。私は不器用で、気の利いたことなど何も言えません。でも、あなたを守りたいという気持ちだけは、誰にも負けません。私は箱を開け、指輪を差し出しました。私と結婚してください。一生、あなたの足となり、支えになります。アミザンの大きな瞳から、涙がポロポロとこぼれ落ちました。彼女は何度もうなずき、飛び込むように私に抱きつきました。はい、喜んで。私の方こそ、あなたのような誠実な人に、ずっとそばにいてほしかった。わが遠くで、涙を拭いながら拍手をしてくれているのが見えました。桜吹雪が舞う中、私たちは強く抱き合いました。かつて、11社の面接に落ち、自分には価値がないと嘆いていた男。しかし、たった一つの誠実な行動が、運命の歯車を回し、最高の幸せへと導いてくれました。人生は何が起こるかわかりません。でも、一つだけ確かなことがあります。誰かが見ていようといまいと、正しいことを行う勇気。それさえあれば、必ず道は開けるということ。私の左手には、今、愛する人のぬくもりが確かにあります。これが、私、遠藤俊介の逆転劇の結末であり、新しい人生の始まりなのです。皆さん、今日のお話はいかがでしたか？不器用だけどまっすぐな俊介さんと、そんな彼を信じ抜いた亜美さんの物語。最後の桜の下でのプロポーズシーン、本当に素敵でしたね。私も読みながら、思わず目が白が熱くなってしまいました。この物語を通じて、私たちが伝えたかったこと。それは、誠実さは裏切らないということです。世の中は時に理不尽で、正直者がバカバカを見るようなこともあります。小坂のような人が、要領よく立ち回り、真面目な人が損をする。そんな瞬間に直面して、心が折れそうになることもあるかもしれません。でも、俊介さんが証明してくれたように、日頃の行いや、誰かを思いやる小さな行動は、必ず誰かが見てくれています。そして、その積み重ねこそが、いざという時に自分を守る最強の盾となり、未来を切り開く剣となるのです。バスの中で席を譲るという、ほんの些細な勇気。誰も気づかないようなログに込めた、仕事への責任感。その一つ一つが、俊介さんを幸せへと導く伏線でした。皆さんの毎日の中にも、きっとそんな運命の種が隠されているはずです。明日からの日々が、皆さんにとって素晴らしいものになりますように。誰かのために動ける優しさが、巡り巡って皆さん自身を温めてくれますように。今回の物語が、少しでも皆さんの心に響き、元気の源になれば嬉しいです。自分も、もう少しだけ頑張ってみようかな。そう思っていただけたら、これ以上の幸せはありません。それでは、最後までお付き合いいただき、本当にありがとうございました。この動画が良かったと思ったら、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。皆さんの応援が、次の物語を作る力になります。また次の動画で、笑顔でお会いしましょう。